さい頃から世界を征服して荒川の主になるのが夢だったの。荒川の主とは英雄の称号。いつも私をいじめるあのノッポリにふさわしくないわ。荒川のあやかしたちはいつも私の夢を笑うの。私負けないもん。いつか大きな金魚さんに乗って荒波も恐れない本物の荒川の主になってみせるんだから。笑わないのはノッポだけ。いつもセンスで私の頭をポンと使うとこういうの。志があるのはいい。荒川の主として大切なのは名声ではなく皆を守ることだ。あんな嫌な奴が守るもんか。夢を笑われた日にはいつも海辺に来てぼーっと夕日を見てた。海と空の境にある山の影が海に住む大きな化け物みたいに見えた。荒川を犯すような奴がいたら大波を起こして飲み込んでやるんだから、そう思ってたわ。今日も大きな化け物は現れなかったね。がっかりして帰ろうとしたその時、向こうの山から黒々とした霧が立ち上がった。